はい、今日はですね、電車で GO3 通勤編やっていきたいと思います。中央線のね、201系ですね。まあ、総武線はね、まあ、総武線とほぼ同じ路線を走るんだけど、お茶の水まではね、一緒なんだけど、今度神田東京ってね、ここが新しく走る駅かな。ちょっとね、速度制限とかがね、若干違うんだよ。201系です。思いのほかブレーキがね、なんか良くないんだよね。ブレーキの効きは良くない。総武線とまた違うね。これちょっと参っちゃうんだけどね。まあ、50キロぐらいでいいのかな。次に70。50キロぐらいで行きましょう、じゃあ。50キロで。4321。ああ、いいね。2秒。2秒取れた。次、千駄ヶ谷。80キロぐらい？これぐらいかな。ちょっと早いかな。80でもちょっと早いか。ああ、大丈夫か。90キロ出さないとまずい。千駄ヶ谷。でもこれ以上行くともうダメだって。制限65間に合うかな。220制限65っていうのは。なかなかスピード落ちないんだよ。あ、くれないんだ。あ、こっち側走るんだ。左側なんだ。で、次停車で。あ、ダメか。まあいいや。この辺か。制限の65。205系の総武線かと思ったら、これ209系なんだ。わかんないんだよ。トンネル出たらさ、総武線って制限55だと思ったんだよ。大丈夫か、これ。後で時間なくなるとかね、そういうのがあるからね。やり直して2回目なんだけどさ、15秒ぐらい早く着いちゃってね、ちょっとビビったね。あ、下り勾配になってね。うわぁ、ちょっと難しいわ。2秒早く着いちゃってるし。で、次、お茶の水か。お茶の水に泊まる。でも、市ヶ谷。あ、飯田橋の泊まる。通過するの。まあ、すごい下り坂だ。60キロくらいかなーっていうところは、ここでしか出てきてくれなかった。
新あと20秒。60キロだな。これぐらいで大丈夫だと思うよ。あ、いいね。次、飯田橋。飯田橋。何キロ出せばいい？わかんねえな。ちょっと早いのか。制限70。190で制限60って言った。ここか。あ、ここ行くんだ。今度右側行くんだ。すぐスピード落ちるね。ああ、1秒遅れる。でね、お茶、水道橋通過後、制限60が出てくんで。行ったね、でここで制限160っていうのかな。ちょっときついよ。あ、なんかちょっと早かった。あ、こっち行く。あ、くれないんだ。これスピード違反すると何秒減点食らうんだろう。制限。制限45。制限45。ここ50。制限60。あ、くれないんだね、ここ。ここで制限解除になってもな、あんま嬉しくない。15秒。ああ、ちょっとやべえな。ここ難しい。難しそう。うわ、ああ、2メートルオーバーしそうだった。いや、これ B8 使わないと難しいよ。1014だったらね、鉄道の日で縁起が良かった。あ、全然くれないんだね。制限45。制限開始。雨やまないしな。お、靖国通り。この辺でブレーキかけるってことでしょ。神田停車。くれない。あ、いい231の山手線いますね。いや、これ時間はもうちょい時間あるからいいけどさ。ね、E231系の山手線ですね、右側。
らなかったね。レールファンのさ、神田駅で、レールファンの中央線運転できるダイヤだと、神田で209系の京浜東北線がね、来ますけど。350で制限65は。あ、すごい上り坂だ。ここで制限65が出てくると。で、280制限60。忙しい。あ、こっち行くの？あんま時間ねえな。間に合うかな。おう。ちょっと時間ばっか気にしちゃう。やべえ。さあ。うわぁ、結構厳しい。9秒も遅れて。おめでとうございます。レッサン・ソーハです。やっぱ神田で遅れちゃいけないね。441.4kmいいのか悪いのか分かんないけど。まあ、エンディングは一緒なのかな。で、一応ね、ちょっと音切ります。
はい、ということで、481か。いいんだ、軽いん。こっちじゃないっつうの。で、これはね、プレステのコントローラーにするのが一番いいんだよね。名前出るここ。専用コントローラーでやるの大変だよ。481位だってね。まあ、そりゃそっか。電車でロー！はい、ということでね、こんな感じで終わりにしたいと思います。ありがとうございます。